兄上、そして姉上、改めてご結婚おめでとうございます。ありがとう雪村。だがまさか稲と結婚するとは思わなかった。いいえ、稲はあの出会いの時から予感していました。この方とはもしかしたらと。なんと。ならばあの時の私はとんだ邪魔者でした。途中で割って入って面目ない。いや、雪村が来てくれてよかった。あのままだったら打ち取られていたかもしれぬ。お二人とも何を冗談だ。稲が来てくれて真田の家は明るくなった。ええ、私も兄上も笑うことが多くなりました。信行様、雪村。さて、戦の前に長居をしてもお邪魔ですね。私はそろそろ失礼いたします。雪村、私が結婚しようが真田は真田、いつでも帰ってくるがいい。天下統一となったらみんなでお祝いをしましょう。雪村、くれぐれも気をつけて。はい、ありがとうございます。兄上たちもどうぞご油断なきよう。信行らの活躍により徳川の大軍は真田領より撤退。家康は真田の強さを身をもって味わった。そこで家康は真田家と親交を結び、重臣本多忠勝の娘稲姫を信行に嫁がせる。一方、信長死後乱れていた天下は豊臣秀吉の手によって着々と平定されつつあった。秀吉は家康ら有力大名を従え四国九州を制圧。残る対抗勢力は関東の北条のみとなる。天正18年、秀吉は北条討伐を決意。腹心石田三成を豊臣軍の総大将に据えた。諸大名を従えた三成は北条の小田原城を包囲する。包囲軍には信行や稲姫ら真田勢の姿もあった。三成は北条が降伏しないと見るや総攻撃を指示。物量に勝る豊臣軍は瞬く間に二の丸まで攻め込んだ。小田原征伐。この手で守ってみせる。
二の丸までは進軍した。このまま一気に本丸まで突き進め。小田原城は難攻不落だ。その意味、てめえらの身に教えてやら。味方が分断されたと。戦型を回復し、孤立した味方を救え。早く。どんな状況でも己の任を果たすだけだ。そしていまさ、信行様の軍と離れ離れ。信行様、どうか小口で。三の丸の敵を撃ち、城の包囲を崩してやる。よかった。
勇猛果敢だな。私は引くわ。親方様、姫様、ごめんなさい。落ち着いたか。そろそろ外の味方と合流したいところだ。さすがの様の信行、この急場においても冷静だ。急げ、行くぞ。王城の弾丸作戦は潰せたか。まったく、やひやさせたところだ。息つく暇はないぞ。豊臣の後継者のうち、ようこんとも。ひねつぶさま、お引き合い。真田が立てて、忍びを止めましょう。少しは楽になるか。本当に引き込んだ。このままでは父上が危ない。車を撃ち、捨て車の火を止めねば。小太郎が駆け回している今が抗議だ。豊臣の本陣をかすれ。Yep!
我の天下所存最強よ。これで終わりだ。父上、ご無事で何より。お前の守備は崩れる気配すらない。ここに来て打つ手なしか。ミクナイト、私にお任せを。真田の槍で城門をこじ開けろ。気迫、逃げろ。門より命の方が大事だ。開門。キムラ、助かったぞ。全軍、雪村に続け、総攻撃だ。まだ尽きぬ。お前は誰も通さんぞ。愚か者が、無駄に命を散らすつもりか。勝敗はすでに決しているのだよ。三つ丸、かの車には内通者がいる。奴らに門を開かせよう。開門。さすがは神田軍師だ。よし、東からも本丸を攻め立てろ。あとは私、敵将討ち取った。耐えきれん、聞かせてもらう。ルビリス様、お怪我はありませんか。いね、心配をかけた。これからは二人で進軍しよう。敵将、撃ち取ったり。敵を当たり。さすがだ。だが無理はするな。敵将、撃ち取った。逃がさずに済んでよかった。真田兄弟、我らと遊ぶ。真田の名、怪我さずに済んでよかった。務めを果たした。さらに励め。
また一つ。あとは私に。お父様、どうか無理はしないで。解剖。ついにここまで来たか。俺と一緒にランスを思って見やがれ。手出すんなら獅子が極まるぜ。止まらぬのに。信行、豊臣の世はいずれ崩壊する。三成の小田原攻めを見て確信した。何十万の兵を動員し敵を屈服させる、さような芸当秀吉殿にしかできぬ。そして秀吉殿には未だ確たる世継ぎがおられぬ。秀吉殿の考えを理解できる者もそばにおらぬ。しかし秀吉様には子がいもおります。またご養子なれど秀次様もおわしますれば。秀次殿や子がいがまとまっておるのも秀吉殿、利家殿あればこそ。お二人なくばわしの目指す太平は一代限りのものではない。治めるものが変わろうと何代も続かねばならぬ。
そんな世のためならば、わしは悪人にでも狸にでもなろう。信行、お主にその覚悟はあろうか。わしが立たば豊臣と敵対することになる。豊臣に親しき雪村はわしにつくと思うか。雪村という男のことはお主が一番知っていよう。無理強いはせぬ。兄弟揃ってわしと戦っても構わぬ。だが稲の婿とて容赦はせぬぞ。わしはわしの代で最後にしたいのだ。親兄弟が争い殺し合う乱世を。家康様、私も覚悟を決めました。もし徳川と豊臣が争うことになれば、私は徳川につき雪村と戦います。仲良き兄弟を相争わせようとは、わしも悪人よ。恨んでくれて構わぬぞ信行。